はい、こんにちは、無声でございます。応答、さくらんぼのですね、植え替えと、剪定をしました。で、これ品種なんですが、団地応答かさ高砂のどっちかなんですけど、2鉢あったんですが、それ名札が風で吹き飛んでしまいまして、どっちがどっちか分からなくなっているという状況です。で、鉢を外してみるとあんまりなんか根っこが伸びてなくて、鉢の半分ぐらいですかねは土のそのままの土の状態でしたと。で、見てみると買った時の土がそのまま残っているような感じだったので、これをまあ手でほぐしてます。で、鉢にまた戻してですね、1年間寝かせたもみ殻腐葉土みたいなものを入れてます。で、叩いて詰めると、入れては叩くを繰り返して、まあ、徐々にこう詰めるように、空気が入らないように詰めていっています。鉢底から水が出るくらいにたっぷりと水をあげて、植え替えは完了です。剪定なんですけれども、まず細いヒコバエを切ってます。苗の半分のところで、枝が出ていたので、まあ、そこの枝のちょっと上でバツッと切ってます。で、切り口見てみると結構綺麗な、まあ、病気とか枯れが入ってない綺麗な切り口だったので、切り取った上の方のですね、枝の部分、まあ、そのまま捨てるのはもったいないので、皮を少し剥いで、挿し木にしています。まあ、ちょっとこれでうまく根っこが出るかどうかは、まあ、やってみてのお楽しみという感じですね。で、最後に、団地応答と高砂って両方2つ名前が入った名札を戻してます。どっちか品種が分かったらこうまた名札を作り直すという感じにしようと思ってます。はい、完成ですね。なんか根っこ付きのやつと挿し木とどっちがどっちなんだかよく分かんないような感じになってますが、まあ、これでちょっと様子を見ていきたいと思います。以上、無声でした。ありがとうございます。